こんにちは、日本語クラスです。皆さんお元気ですか？最近どうですか？最近どうでしょう？皆さん JLPT の試験を受ける人、勉強してますか？進んでますか？今日はその JLPT の読解読む問題、リーディングです。その問題についてちょっと皆さんと一緒にやってみようと思います。はい、読解問題というのは大切なことが実はたくさんあります。はい、正しく答えを出すためにとか、早く読むためにとか、読み間違えないようにとか、そのためには何を練習したらいいのかとか、何を知っていた方がいい、いや何は知らなくても実はできますとか、そういうのあるんです。でそれについて、その中の一つを皆さんにちょっと今日は紹介します。はい、ではちょっとこの問題を見てみましょう。はい、読みます。次の文章を読んで後の問いに答えなさいです。はい、よく JLPT の読解問題である問題ですね。はい、そして問題がこれなんですね。短いんですけど、はい、ちょっと今日一緒に考えています。そして、私がごめんなさい、ここに問題書いてある。はい、じゃあいきます。じゃあこれが文章読みますね。 JLPT が近いので私は日本語文法に従って読解問題を読むための練習をする。はい。という文章があります。そして問題は、私がすることは何か。A から C から一つ選びなさい。という問題です。はい。私がするのは何でしょうかと。私、A、JLPT。B、読解練習。読解問題ですね。読解問題。C、練習。どれですか？私がするっていうのはどれのことですか？はい。じゃあ、よく見てください。じゃあ考えました？じゃ聞きますよ。じゃあ JLPT だと思う人。はい。はい。じゃあ B の読解問題だと思う人。はい。はい。C の練習だと思う人。はい。はい。いや、全部だと思う人。ABC 全部だと思います。はい。どれ？わかりませんの人。の人。大丈夫ですよ。はい。これよく見てください。そしてこの問題よく見てください。JLPT の時ね、問題の答えを答えてください。はい。そして読解は書いてあることの答え、書いてあることが、書いてあることから答えを出さなければいけません。はい。あなたの意見とか、はい。私は何々だと思いますとか、あなたの考えとかは、ね、関係ないですよ。書いてあることですね。そうで、私がすることは何ですかって言ってますから、はい、これするのは、答えは ABCBABC です。私がするのは C です。はい、私がするのは C です。練習です。って思った人、絶対 C じゃないと思ったって人、誰ですか？絶対 C じゃないと思った人。残念ですね。これね、よく見てください。これ、私はするって書いてありますね。する。するですね。する。何するんですか？
練習です。練習をするんですってことです。はい。練習をする。じゃあここは何ってな。JLPT をするんですって思った人で、 JLPT をする、 JLPT って書いてあります。いや、読解問題をするんです。書いてある。いいえ、違います。いいですか、そういう人ね。日本語の、見方、どうやって言葉をこう、この言葉はこれの説明だとか、これは大体そう、この言葉はこの意味の説明とか、どこで切ればいいかを間違えていると、この問題も間違えてしまいます。はい。じゃあ、詳しく見ましょう。 JLPT が近いので、私は7777777する。はい。私はします。はい。これですね。何するんですかでした、今日は。何するんですかは練習をしますですね。だから練習。はい。この練習をするも、例えば、勉強をするかもしれないし、そうですね。勉強するかもしれないし、いろいろありますよね。するじゃなくてもいいんですよ。何する？食べる？食べますとか、寝ますとか、働きますとか、これも全部するです。はい。でもここに書いてあったのは練習をするでした。だからさっきの問題、答えも練習をするです。だけど練習をする、じゃあ何の練習ってわからないですね。私は練習をすると言っても何の練習？それは読解問題を読むための練習です。はい。これピアノの練習をする、サッカーの練習をする、料理の練習をする。OK です。同じです。考え方は同じ。はい。でもここに書いてあるのは読解問題を読むための練習をするんです。はい。そう。だからここの読解問題を読むためのは練習をする。何の練習を？練習の詳しい説明がここに書いてある。それだけです。はい。練習、だからこの大切なこと、この練習の説明は前に書いてあるんですね。何をするで、何この文法問題に従っては何ですかね。そうですね、これも説明なんです。はい。これちょっと従ってちょっと難しいですね。 N2 レベルの文法です。従いますは、何かのルール、決まりとかに、それに合わせてルールがありますから、それの通りにします。そういうこと、その通りにしますということです。従って。はい。だから日本語の場合は日本語の文法のルールに合わせて、それを分からないと読解問題正しく読めないですよね。だから読むときに自由に読みます、好きなように読みますと思って読まないで、日本語の文法に合わせてその通りにでもいいです。その通りに読解問題を読むための練習をしますということ。だからこれすごく別の言い方で簡単に言うと、日本語読みたいです。読みたい。その時もちろん文法わからないと読めませんね。そう。だからその文法をしっかり勉強して、そのルールに合わせて、こういうルールがありますから、読解問題もこうやって書いてありますね。文法がこうだから読解の話もちゃんと文法の通りに書いてある。勉強した通りだ。日本語の文法はこうですねっていうこと。はい。もう読解の文法はあるのに、日本語の文法はあるのに、
読解問題の時だけ文法が全然違うということはないですね。そういうこと。だからここに書いてある意味は、文法のルールの通りに読解問題をちゃんと読むっていうことです。はい。ですのでこの練習ね、まずでも今日大切なのは、練習をするのは何の練習？ピアノの練習ですか？サッカーの練習ですか？いいえ、違います。読解問題の練習なんです。読解問題を読むための練習なんですということ。だからこれ全部ここは説明で、読解問題はどうやって読むのと言ったら、これ日本語文法に従って読むということ。はい。だからこの中でも実はこっちの説明してるんですけど、でも大きく見ると日本語文法に従ってというと、読解問題を読むためのここまで全部が説明です。はい。だから簡単に見たらこういうことですね。こっちの方が分かりやすいですね。私は練習をします。何の練習？日本語文法を読むための練習をするです。そしてこのように日本語は大切な動詞、バーブですね。バーブは食べます、寝ます、勉強しますとか、ここに何々がありますとか、そういうことですね。何するとか、そういうことです。はい、いますとかありますもそれもいいですよ。部屋に犬がいますとかでもいいです。はい、そういう動詞はいつもどこに書いてある？日本語は最後なんですね。そう、最後。はい。私は77777する。最後に日本語は書いてある。だから話が長くなりますね。読解というととても難しい文、長い文が増えます。一つの文がとても長い。そうすると何の話？何の話？誰の話？いつの話？って分からなくなりますよね。だからその時に皆さん読む時に動詞を最後に探してください。最後に書いてあるから探してください。でも動詞だけじゃダメですよ。誰がするんですか？それも見つけなければもちろんいけません。大切です。はい。誰が、この文は簡単でした。私はでした。でもこれ私はじゃなくて、あなたはとか、トムさんはとか、私の母は、私の上司は、会社の上の人はいろいろ変わりますね。そうですので、これ探す。だけどこれは最初は書いてあるんですけど、だんだん書かないことが多いですね。日本語はね。最初は例えば私はだったら、私は何々の練習する。次の日も練習をした。その次の日も練習をした。これ私は次の日も練習した。私は次の日も練習した。私はって言わない。日本語は言わない。もう分かってるから。はい。話が変わる。誰は変わる時だけもう一回言いますね。私はじゃなくて、私の姉はとか出てきますね。だからよく見る。誰がしますかっていうのをよく見てください。はい。この誰がというの、日本語だと主語、英語だとサブジェクトと言います。はい。誰がをよく見る。はい。それに気をつけながら読むととてもわかります。はい。わかるようになります。誰は何をするのか。ね。はい。で、これは一つの見方、テクニックです。この読解問題で長い文が出てきた時に気をつけて絶対に見なければいけないポイントです。はい。で、これは今日一つ皆さんに紹介しましたが、私の、オンライン授業ではもっともっと
まだまだもちろんあります。気をつけなければいけないことたくさんあるので、それを教えてます。はい。でこれって結構ですね、日本語学校とか大学とかの授業では細かく教えないんですね。もう読解の授業といったら、はい、読んでください、練習です。もう読む練習だけなんです。いいことです。たくさん読むのはとてもいいこと、本当に。ですが、ずっとこういうルールが分かってないで、ただ読んでる、ただ見てるだけではずっとできません。ですので、しっかり一つの文が何かというのをしっかりどこで切れるとか、この語彙はどこの説明とか、そういうのをしっかり分かって読むとできるようになります。はい。ですので私の新しい、ビデオレッスン、読解のビデオレッスンではそういうことを細かく練習してますので、今日の授業をね見てもらって、なんか少し今日分かったって人とか、はい、もっと知りたいって人はぜひぜひクラスに来てください。はい。で今日はここまでしかこのクラス、YouTube ではねお話ししないんですけど、私のオンラインクラス、ビデオレッスンですよ。そう、ビデオレッスンでは皆さんちゃんとこれ見られますので、続き見られますので、ぜひぜひ、見てみてください。これは本当にちょっとだけ今紹介しました。で、私のオンラインレッスンは、ここにリンクが書いてあります。ですが、このリンク、皆さんアクセスは今日のコメント、皆さんコメント書いてくださるとこのコメントにリンク書いてありますから、そこからジャンプしてみてください。はい。その中に、今日の続きのビデオが見られます。はい。ですね、めっちゃわかる読解クラスみたいな名前です。めっちゃわかるっていう名前だと思いますので、はい、見てみてください。皆さんちゃんとね、そういう細かいところを分かりながら読解練習しないと、いくらたくさん読んでても いつもずっとわからないなんか読んでるんだけどなんかわからないみたいな、ずっと語彙を見てるだけになってしまうんですね。ダメです。この語彙はここの説明とかね、こっちですよとか、そういうポイントあるんです。なのでぜひね知ってほしいなと思います。それ分かるようになると早く読めるようになるし、頭がすっきりします。おーって分かる、読んでて分かる。はい。ですのでおすすめです。で、あとは、他にももうすでにある読解のクラスがあります。それはこの、ですね、N2 読解と N1 読解の読解のクラスです。これもビデオレッスンです。はい。これはまた別の勉強ができますので、はい。これももう大人気です。合格の方法とか、中文の問題どうやってやればいいかとか説明してます。中文っていうのは読解問題で、短い問題、ちょっと長い問題ありますね。テストの時、それのちょっと長い問題のことです。中文で、とっても長いのは長文、とっても短いのは短い文と書いて短文です。これそれぞれ短文、中文、長文、問題の仕方が違います。違うんです。面白いでしょ。そうやり方を変えた方が皆さんはテストの時にポイント、スコア取れます。時間短いけどちゃんとスコア取れます。ですのでこれは前に私作ったビデオですので、もうすぐ見られますので皆さんおすすめです。中文ね、長文あります。長文、中文、長文、短文全部3つありますので N1、N2 の人ぜひ使ってください。はい。で、私が今日説明してる、テクニック、新しいまだ前のビデオ、こちらでは教えていないのはめっちゃわかる読解っていう新しいクラスです。そっちの方で見られます。はい。実は今まだ開いていないので、でももうすぐ開きますのではい、はい、お早めにお入りください。皆さん試験まで時間ないですしね。
であとは YouTube でも見られる読解の練習もありますので、よかったら見てみてください。全部私の YouTube チャンネルの中に入ってます。はい。で、私のオンラインレッスンはこれですね。で、あとは私の Zoom 授業もあります。Zoom はZoom を使って一緒にリアルタイムで勉強します。ビジネス日本語と、プライベートレッスン今してます。はい、これはプライベートレッスンは何でも皆さん勉強したいことを勉強しましょう。はい。そうでレベルも N5 から N1 まで誰でも私教えます。日本語ちょっとできないって人、英語とドイツ語私話しますので、それで授業もできます。よかったらね勉強しましょう。では私のこのオンラインレッスン、ぜひぜひ今日のリンク、今日のコメントのところから見てください。そこからジャンプしてください。でこれは TwitterX ですね。X もしてます。X の、Learning Japanese @ 日本語クラス、このリンクも今日の、コメントのところに書いてありますので見てみてください。はい。では皆さん、ぜひですね、私のオンラインビデオレッスン使ってぜひテスト合格してほしい、 JLPT 合格してほしいなと思います。まだまだ新しいビデオ、作っていきます、紹介もしていきますので、ぜひまた見てください。では今日もありがとうございました。皆さん勉強頑張ってください。